んまりない。やっぱり相手がいた方が楽しいし、一人でした後が人恋しくなっちゃうんです。寂しくなっちゃう。その時にたまたまちょっと外に泊まることがあって、ホテルで布団に入ってみた。そしたらなんかちょっとなっちゃった。普段はパジャマ着たりとかねして寝るんですけど、なんか今日ちょっとこのまま入ってみようみたいな、だからなんかちょっとしないんです。何も使わないんです、私。はい、あまりおっぱいが好きじゃない、うん、ちょっとね刺激が強すぎちゃう、使うと痛いとかもあるし、うん、あまりそういう硬いものは使わないです。同じ長くないよ。多分15分とか20分かかってないんじゃないかしら。そうですね。いやちょっと汗かいてました。暑かった。汗かきますね。そうですね、この辺りでしょうか。この辺りでしょうか。大丈夫かしら、綺麗かしら。登場したりとかも何にもないです。ただなんかちょっと盛り上がっちゃっただけです。観音小説はちょっとたまにお手伝いいただくことがあります。あ、文字が好きかも。読んでて盛り上がったらもう閉じちゃうかもしれない。あとは妄想ストーリーの展開を映像化しちゃったりなんかした妄想して、うん、ちょっと私、まあ、ちょっとが変わってるのかもしれないですけど、ちょっと2人電車の中とか好きなんですよ。電車の中も良かったです。されたら怖いし嫌ですけど、見られるかもしれない、バレるかもしれない、声が出せないみたいな状況好きかもしれない。しないでくださいね。電車で見かけても。あ、多分なんか声出せないとか、うん、してはいけないところでしてはいけないことをしてることに多分しちゃうんだと思います。活字で読んで妄想して自分の中で好みの映像化して家の中は どこだろう。布団なのかしら、ベッドかな、うん、目は基本閉じてるな。だって妄想してるから。そんなの忘れちゃったよ。中学生ぐらいかな。いやー覚えてない。何したかも覚えてない。なんでそれがかも全然覚えてないんですよ。
ですね。だってもう人肌恋しくなりません？一人ですると。そうですね。やっぱり向き合ってがいいんですかね。お顔が見たいです。目が見たいんだと思う、私は。目が合ってるのが好き。22、23歳みたいな感じ。そうですね、22、3歳上の方。うん、ね、やっぱり落ち着いてらっしゃる、経験値があるから、慌てずゆっくり様子見てくれるっていう安心感。元気よね。そうですね、そうです。それが分かりやすいじゃない、年下の子だと今元気っていうのと終わりみたいなのが分かりやすい。年上の人って分かりにくいんですよ、そこが。自分が燃え上がってるのとかと、なんかあんまりお体がリンクしない時もあるので。そうですね、はい、あります、あります。今年あったかなみたいなくらい分かんないね。あー、まあまあ池ですよね。寝れないです、寝れない、冷た。いや、分かんないです。お酒も飲んでたかもしれないですけどね。なんだかわけわかんないっていうか、うん、だいぶ高まってるので。先ですか。あそこの髪の色です。薄い方ブルーの。してます。ここはもう生えない。あと下はあるよ、あるけどちょっと整えてます。ツルツルは嫌だなと思って、ボーボーも困るなっていうのと、もともとだとマイクロビキニみたいなちょっとだと多分はみ出す、広かったと思います、範囲が。それはちょっとでも見えない程度には整えました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。